JVC からハーフミラー方式の AR に近い形のヘッドマウントディスプレイが発売されます。皆さんこんにちは、ショー VR チャンネルです。いつもは VR に関する情報をなるべく分かりやすく皆さんにお届けしているんですが、今回は3月下旬に発売される JVC の新型ヘッドマウントディスプレイの詳細をお届けします。こちらのデバイスの特徴は、ディスプレイに独自開発したハーフミラーが搭載されていることで、外部の風景も見られるといった AR のような新しい形のヘッドマウントディスプレイです。使用用途は主にシミュレーションやトレーニングで、一般消費者向けではなく企業向けではあるようなのですが、ミラー方式というのは一体どのような仕組みになっているのか気になっていろいろ調べてみましたので、ぜひ最後までご覧ください。まずはスペックを紹介していきます。解像度は両目で 5120×1440 となっています。これは VR ヘッドセットの PiMax 5K シリーズと同じという、かなり高画質が期待できる数値となっています。ちなみにヘッドマウントディスプレイといえば、ソニーのパーソナル 3D ビュアが思い浮かぶのですが、それの解像度は両目 2560×720 なので、比較すると4倍もの差があります。視野角は水平120度となっています。一般的なヘッドセットとほぼ同じぐらいということになります。パーソナル 3D ビュアの視野角は45度となっているので、ヘッドマウントディスプレイという区切りの中ではかなり視野角が広いということになります。トラッキングは SteamVR のトラッキングシステムを採用していて、ベースステーション 2.0 でトラッキングを行えるようになっています。6DOCにも対応しています。重量は 640g です。比較としてクエスト2は 503g なので、 640g はちょっと重たそうなイメージですが、さらに重たいヘッドセットはいくつかあります。例えばバイブコスモスがまさにそれで 702g となっています。なので重さについても問題になることはないということがわかります。サイズは幅 280mm、 奥行き 135mm、 高さ 134mm となっています。オキュラスクエスト2のサイズは大体ですけど、ここが約 190mm、 高さが 100mm、 そしてここの長さの奥行きが 140mm となっています。比較するとだいぶ大きい形になります。特に幅が大きいですよね。ちょうど PiMax のサイズとほぼ同じだということが分かりました。こちら女性が着用した写真なんですけど、顔よりでかいんじゃないかと思うぐらいの大きさです。着用した感じも PiMax に似ているような感じです。かなりサイズが大きい印象ですが、業務内で使用するとなればそこまで問題になることはなさそうです。その他のスペックとしては、リフレッシュレートが最大 72Hz となっていること、ヘッドホン端子がついていること、フェイスパッドの交換が可能なことなどがあります。要求スペックはこのようになっています。かなり要求が高いですよね。ただその分高品質な体験をさせてくれそうな気がします。そしてここからはこのヘッドセットの一番の特徴であるディスプレイの構造についてです。ディスプレイはミラー方式となっているのですが、そのことについて詳しく見ていきましょう。ヘッドセットのディスプレイの構造は様々なタイプがあります。一般的なヘッドセットは視線の正面に映像を映すためのパネルがあり、その手前のレンズを通して映像を見ることができます。現状ほとんど全ての VR ヘッドセットはこの形になっています。一方で JVC のヘッドセットは上部にパネルがあって、その映像を正面のミラーに投影することで映像を映し出しています。イメージ的には AR とかヘッドアップディスプレイが近いと思います。ヘッドアップディスプレイというのは、車のフロントガラスにナビの画面やスピードメーターを映像として浮かび上がらせて表示させることができるものです。これなら視界を一切遮ることなく、視界の正面に情報を表示させることができます。これはダッシュボードの中にパネルがあって、そこからの映像がフロントガラスに投影されることで運転席からでも見えるという仕組みです。それでは JVC のヘッドセットの仕組みがどうなっているのかですが、詳細な情報が出ていなかったので自分でいろいろ調べてみました。するとどうやら JVC のヘッドセットにはバードバス光学系という設計に近いものが採用されていることが分かりました。バードバス光学系はちょうどこのような設計になっています。仕組みとしてはパネルからの光をビームスプリッターに投射します。ビームスプリッターから反射した光がミラーに映し出されることで目視で確認できます。こちらは図を見ても JVC のイメージ図にかなり近いですよね。他のデバイスで言えば、去年の12月に KDDI から発売されたエンリアルライトがそのバードバス光学系を採用しています。その他には他の動画でも紹介したことがある CES2021 で発表された
レノボから今年の半ばに発売予定のシンクリアル A3 にも採用されています。どちらとも AR グラスですので、やはり JVC のヘッドセットも AR に似ている技術が使われていることがわかります。 JVC のヘッドセットがこのような形になっていることで受けられるメリットがいくつかあります。ミラーを介して直接映像を見ることができるので、周辺ボケや色収差がなくなること、また映像に網目模様がかかってしまうスクリーンドア効果が起こらなくなっているということ、シースルーで周囲の視野も見ることができること、さらに高解像度化高画質化も実現しています。実際にどれだけ綺麗な映像が見られるのかすごく気になります。こちらのヘッドセットの主な活用事例としては、一般的な VR ヘッドセットとは異なっています。現実の風景にバーチャルの映像を必要な部分だけに表示させることができるわけです。例えば運転シミュレーションで車内から見える風景の部分だけバーチャル映像になっていて、手元のハンドルの部分は現実だったらよりリアルな操作感を実現できます。その他デザイン検証や医療現場での遠隔操作、マニュアルの確認やメモを取りながらのトレーニングをすることも可能です。価格については公表されていませんが、試作機の時点で100万円を超えると予想されています。完全に企業向けですが、 VR で行うトレーニングは圧倒的な効果が期待できると思います。デバイスもコンテンツも発展してきている中で、今後も VR を導入する企業は増えてくると思います。今後は企業向け VR についてもウォッチしていけたらなと思っています。今回はディスプレイ方式について技術を少し深掘りしてみたのですが、ほとんど知識がなかったので今回動画を作って勉強になりました。僕も調べきれてなかったり知識不足なところがあると思うので、もし間違ってるとか補足があればお気軽にコメントいただけると助かります。もしよろしければチャンネル登録と高評価もお願いします。 Twitter でも VR 関連のことをつぶやいているので概要欄からチェックしてみてください。最後までご視聴ありがとうございました。それではまた。